です。ロッテのドラフト1位佐々木朗希投手、そして有働さんが大好きな阪神2年目の近本選手、そして巨人は高橋由伸さんの推しメン、あの選手が活躍しました。最速163キロロッテの佐々木朗希がキャンプ中3度目のブルペン入り。5日前にブルペンで投げた後には、でも全体的にダメだとは思いますと言っていましたが、今日は果たしてどうだったんでしょうか。さあキャッチャー側から見てみると、この迫力です。指にかかったボールが何球かあったのか、前よりもだんだん良くなってるかなと思います。巨人軍日本一奪還計画、速さならこの男も負けてはいません。最速167キロの新外国人ビエイラがデビュー。初球から152キロ、これでも8割の力で投げたそう。さらに続くバッターにはストレートで三振、難ありと言われたコントロールもまずまず。1回をノーヒットに抑え上々のデビューを飾りました。日本語も勉強中だそうで。おはよう、元気です。元気ですか。そして打撃にも収穫が。去年のシーズン前、巨人の推しメンは吉川尚輝選手です。由伸さんが推しメンに挙げたのは、圧倒的な身体能力を持つ吉川尚輝。開幕から1番セカンドで打ちまくり、打率は4割近く。ところが出場わずか11試合で腰痛により登録抹消。昨シーズン戻ってくることはありませんでした。しかし今年はキャンプから好調を維持。そして今日1番セカンドで出場した吉川、まずは守備で見せます。素早い反応で打球に追いつき、見事な送球。すると5回、今度はバットでセンター前ヒットで出塁すると、続くヒットの間に 50m5 秒7の快速を生かし三塁へ。さらに6回、満塁のチャンスで吉川、ライト前へタイムリーヒット。この日3安打攻守で活躍し、開幕スタメンへアピールです。レギュラー争いのセカンドのあるので、負けないように、僕もやるだけだと、思ってます。吉川の復活が巨人を日本一へ導くかもしれない。去年セ・リーグ新人最多安打159を記録した阪神近本浩二、紅白戦2番でスタメン出場。ピッチャーは今日開幕投手を明言されたエース西。いやー、どっちもなかった。あれ、近本が西のストレートを振り抜き豪快なホームラン。宇野さん、今年は近本のパワーにも期待してください。ねえ、いや今年はそうか、安打だけじゃなくてホームランも狙えるかもしれません ね。それにしても今日初めて阪神のキャンプをやっていただきましたね。ありがとうございます。ですね、もう少しやっていただけると、はい、1番木浪選手なんか来たらね、1番2番でまた木浪近くありがとうございます。いえいえ、とんでもないです。続いては、はい、またやりますよ。1歳の男の子が幼稚園の送迎